こんばんは。こんばんは。大倉くんと高橋くんの生放送が始まりました、はい。ずっと収録だったみたいですね。2020年。はい、初の生放送。初の生放送ですね。なんかそういう体感ではないですけど。なんかね、普通にラジオやってはいるから、うん、なんか生も収録も僕らあんま変わんないじゃないですか。変わんないですね。そんな、収録もね、めちゃくちゃ収録やからってすげえ下ネタ言うわけでもないし。わけでもなく。うん、そんな別にカットされるようなこともないっすもんね。もうカットされるようなこともないっすよ。ないないない、うん、なかった。でもやっぱり生放送の方が、うん、言っちゃいけないなとかっていう、うん、このラインがあるじゃないですか、うん、っていうところの、うん、ここまで言ったらあかんかっていう緊張感はやっぱり、うん、生と収録ではちょっと違うなっていうのはありますよね。今その緊張感をちょっと感じてらっしゃる。緊張感感じてますね。おお、久しぶりだだけあって、うん、はい、ああそうですか。僕なんか何のスイッチも入らずに今喋り出してしまいました。わでもそれぐらいになったんですね。ゆうくんだってもう目ギラギラさせてやってたからね。最初栄養ドリンクを何本も飲んでましたね。5年前はでテンション上げてテンション上げていかないとやってたのが、そうそうそう、もうスイッチもう勝手に入ってくるってことですよ、喋ってたら。そうなのかな。そうですよ。いやでも、大倉さんに会う、はい、なんか、緊張感みたいなのは今も僕はあります。え？それはありますよ、やっぱり。それは僕もありますよ。皆さんに会う緊張感。あ、このスタジオの？そう。なんか今日ちょっとまたね、メンバーも違う方が、うん、エンジニアの方がいらっしゃったりとか。そうですね。だから、もうね、緊張感はもちろん嫌な人に思われないように、ちゃんとおはようございますってご挨拶して。ねえ、ちゃんといろんな緊張感を持ってこの場に来てますよ。本当に？はい。緊張感あるんですか？めちゃめちゃあります。いやいやいや、僕はありますよ。だから僕もありますよ。もう手震えてますもん。唇も。もう嘘じゃん。唇も震えてる。嘘じゃない。嘘じゃないよ。未だにやっぱりこの場に立って生放送っていうのが始まると、やっぱりいろんなとこ震え出しますね。本当に？だからだんだん隠すのが上手くなってきたのかな。ああ、震えてはいるけど、え？それはないですか？いや、あります、あります、うん。やっぱ、大人になるにつれてね。そうそうそう。だから、心の中は少年のまんまだから。いや、そうなのよ。18歳止まってるから、俺。俺も、うん、俺、16ぐらいかもしんない。ああ、でもそれぐらいよね。もうビビりだし、うん、人見知りだし、はいはいはい、それは何にも変わってないんだけど、うん、ごまかし方とかが上手になったね。かもしれないよね。自分に思うときはある。だって、M ステで歌唱するときは、もう絶対毎回緊張するじゃない、うん、しますします。でも、なんか隠すのが上手くなってるんだと思うのよ、俺は。ああ、慣れじゃなくてね。ちょっと深い話になってきた。だって、新曲出すたびに新しいものやるからさ、うん。うん。心臓バクバクしてたのも変わらないじゃない、ずっと。そうね。今もそうやけど。いくら練習してもね、まだやってる時間は短い曲を演奏する機会が多いわけだから、ね、うん。そう。だからそういう意味では、この生放送も一緒ですね。いや、一緒ですもん。うん。もう緊張してきた。でしょ？この話題してたら、もっと緊張しなきゃいけないような気持ちになってた。してないんかい。いや、してますってば、緊張は。ああ、そうね。ええー。今回、今日、何日ですか？ 18 日か。18。ね、3週間ぐらいありましたけど、どんな年明けを過ごしてらっしゃったんですか？僕は、その、地元にちょっと帰ったやつ以外だと、ツアーですかね。ツアー。ツアーずっとやって、全国ツアーをやらせてもらっていたんで。何公演ぐらいありました、年明け。年明け1、2、1、2、3、4、4公演やりましたね。お、4公演。はい。僕が、2公演。うん。あ、じゃあ3公演やったんや。あれだ、西予市。西予市。そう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 。愛媛、高知、千葉もこの間やらさせていただいて。奈良市の。奈良市の文化ホール。いかがでした、うん、奈良市の文化ホール。奈良市の文化ホールね、なんか、4階が楽屋で5階がステージだったのよ。4階が楽屋で5階がステージ。そう、はいはいはい。建物の上の方にあるんだ。そうそう。はいはい。えらい高いとこにある劇場やなーってずっと思ってた。5階に、5階が楽屋？ 5 階がステージ ?5 階がステージ。ってことは、その5階からさらにホールがドゥーンって、ね、そう。そうそうそう。あるってことだもんね。うん。2階席とかもあるんですか？ 2 階席はなかったね。あ、1階席だけでバーンって広いんだ。なってるところ。うん。よく作ったね。そうね。その建物。大変だっただろうね、5階まで椅子とか運んだりさ。そうだよね。うん。いろんなシステムを上に持ち運ぶのさ。うん。なんであんなことになったのかなってずっと俺考えてたよ。歌ってる最中も？歌ってる最中も。なんでここに立ってたんだろう。5階で歌ってんのかってずっと
まあ、ありますよ。ホール、建物の上の方にあるやつ。いや、まあ、いっぱいはないかもしれないけど、うん、まあ、ホールってね、なんでここにあるんだろうって思うところは確かに。そうそうそう。まあ、で、映画館とかやったらわかるけどさ、なんか、あの、今まで回ってきた、うん、その市民会館とか、文化会館みたいなところで言うと、うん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 、やっぱ変わった感じでしたよね。うん。年明けじゃあ3公演か、終わってると。3公演やりましたね。なんか、ライブ前後のルーティンワークとかってありましたっけ、大倉さん。僕はね、はい、自由に過ごすこと。なんか、やるっていうこと決めてはいないんだ。何も。その日その日でいつも違うってこと決めてないし、うん、その、やっぱ回ってていいなと思うのが、うん、その、中心地にある、うん、あの、ホールじゃないんですよ、うんうんうん。ちょっと離れてたりするんですね。はいはいはい、はい。ってなると、うんうんうん、空気がうまいのよ。ああ、いいですね。飯もうまいし。うん。だから、あの、まあ、今、一週間に一回とか、はい、あの、やらさせてもらってますけども、うん、やっぱり、あの、東京はさ、うん、いい街だけどさ、うん、ストレスも多いじゃない。そうね。うん、このビルにさ、うん、こう密集してるところでさ、なんか圧迫されてるような感じがさ、するする勝手にしてんのよね。しますします。ってなると、やっぱちょこちょこそういうとこに行かせていただいて、うん、リフレッシュさせてもらえるのが、うんうん、僕はね、すごく助かっている。あ、じゃあ、精神衛生上。ライブも、うん、もちろんね、楽しくやられてるんでしょうけれども、はい、じゃあその前後で、美味しい空気を吸って、さらにリフレッシュもしてるって。そうなのよ。一石二鳥みたいな。ゆうくんは大体中心街か。そうですね。倉敷とかだと今のところ割とちゃんと、あの、琵琶湖ホールが割と琵琶湖の近くだったから。琵琶湖いいね。うん、琵琶湖良かったですよ。うんうんうん、見てきました、琵琶湖。でも、いい空気じゃないですか？良かったです。岡山とかね。ええー、やった。僕、あと北海道もね、うん、ああ、そう、岡山も良かったし、うん、北海道って、まあ、すごい寒い地域じゃないですか。はいはいはい、寒いとやっぱ空気が澄んでる感じがして、うん、すっごい良かったです。いいよね。もともと好きだからっていうのもあるけど。これ、金本ホールっていうのはどこにあるんですか？金本ホールはね、札幌市のテレビ塔ってご存知ですか？はいはいはい。あれのすぐ近くです。あ、そうなんや。はい。だもう、めちゃめちゃ中心部ではあるんですけど。うんうんうん。こうルーティンワーク作りすぎちゃって、今ね。え、何してんの？いや、あのね、もう。それをやってるから俺のルーティンは気になったんだ。そう。何してんの？みんなはどうしてるんだろうっていうのをね、うん、ソロシンガー話す相手いないから。うん、教えて教えて。僕は、だから、ま、あの、10キロ走るんですよ。もうくたくたなるわ。こんなライブ前に走ってたら。あの、前日に。1公演やってるよ、もうだって。で、うん、あの、なんか前にもお話ししたかもしれないけど、時々20キロ走ったりしちゃったり。うんうんうん、で、なんか、10キロ以上は走んないと気持ちがもうなんか落ち着かないっていう風なルーティーンを今回のツアーに限っては作ってしまって。おうおうおう、だからライブ前は走る。おうおう、で、ライブ当日は細かいのがなんか結構あって。うん、あの、ちょっと待って、これ全何回以上よ。33公演。330キロ走ってるんだ。おかしいって。そういう風になっちまうかもしれない。うん。そうそうそう。だから。東京名古屋間ぐらい走ってることになる。走っちゃうかもね。ねえ。このまま行くと。このまま行くとね。だから東京帰ってきてもだから走ってるし。うん。うん、あとなんか、こう、ボーカリストの先輩の人に おすすめしてもらった、うんうんうん、あの、なんていうの、こう、ちょっとタンパク質多めのプロテインみたいな。ああ、喉にいいっていうプロテインとを、必ず朝に飲むとか。うん。漢方を飲むとか、食事前に。うんうんうん、もうめっちゃ決まってんですよ。うん、そう。で、それ。何時に、あの、何時間前にご飯食べといてとか。それもある。ああ。それもある、それもある。もうギチギチじゃないですか。ギチギチなんだよね。うん。そう。で、まだ、その一人でちょっと走ったりギチギチのやつ過ごしてるぐらいは誰にもまあ、うんうんうん、あれでいいんだけど、うん、ライブ後に、打ち上げに行かないっていうルーティン作っちゃった、俺。ルーティンなのそれ。なんか、うん、そこ俺今初めて話したから、うん、バンドメンバーもスタッフもちょっとえって今なってると思う。はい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 。あの、あ、だから来なかったんだって今みんな思ってると思う。でもまあ、お酒飲んでないから、そう。その場にね、もともと飲む人じゃないですか。うん。ってなると、うん、僕も行かなくなると思います。あ、お酒を禁酒したらってこと？そうそうそう。もうケータリングでご飯済まして、うん、ホテル帰って、もう寝ないと、悲しいやん。うんそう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 、うん、でもねホテルで俺起きてたりとかするんですよ別にえでなんかもう地方のなんかコンビニとかスーパーとかのサラダ買ってきて食べるっていうことを、うん、なんかツアーの最初の方に俺やったら、うん、なんか
えらい次の日調子良かったんですよ。それ調子いいよね。やっぱり健康なもの食べてるから、うん、リラックスできるし、ね、リラックスできるし、だからもう地方関係なく、うん、コンビニサラダを夜食べると、うん、前日の夜も当日の夜も、うん、ライブ終わった次の日も、うんうんうん、そうでやるから、もう打ち上げなんか行っちゃったら美味しいの食べちゃうじゃないですか、うん、まあそうね、そうそうそう、でお話とかもしたら喉も疲労するなとか思ったら、うんうんうん、もう部屋が出たくなくなっちゃってでもそれはね、うん、非常にいいのかもしれないですね、うん、歌にはいいかもしれない、体にね、体にもいいと思う。そうだから、俺も今時間に余裕あるというか、うん、からお酒飲んだりとか、うん、でちょっと自由に過ごしすぎてちょっとパンパンになってるけど、顔も体もでもこうそう見えないけどね、うん、もうでもぶっかぶかの着てるやんオーバーサイズの可愛いパーカーじゃないですか、隠してんねん着痩せってやつですか。そうそうそう。だから、自分の体に自信あるときは、うん、だんだんとスマートな服装になっていきますから。ああ、そういうことなんだ。そう。そういう仕組みだったんだ、小倉さんのファッション。で、首も選べて。首も隠れてるでしょ？隠れてる、確かに。で、今もう輪郭も見られたくないから、もう全部。マスクして喋ってるもんね。もう目だけ。別に俺らにはいいじゃん。いやいや。嫌なの？めっちゃブスやね、ほんまに。なんか、二重顎とかあるのいい。そう、じゃ昨日ね、うん、嵐の、おーちゃんと飲ましてもらってて、おーで、はい、いつも、うん、あの人と飲むと嬉しくなっちゃって、うん、もうはしゃいで飲みすぎちゃうの、あでなかなか飲めないからさ、はいはいはい、忙しいし、はいはいはい、でお互いスケジュールも合わないじゃない、うんうん、だからさ2年ぶりだったの2人で飲む、わーかなり久しぶりで、全く同じ店の同じ席で飲んでたんだけど、うん、2人だけで2人だけで、いいね、だからお店の人はいるけど、うんうんうん、でそのお店の人も僕が、うん、22歳から知ってる人で、へえ、で早いね時間経つのはねみたいな感じで話しながら、うん、でやっちゃって、うん、やっちゃってやっちゃってね、うん、で楽しくて、そう、ほんで最後の方僕ちょっと寝てたみたいなんですよ、あれ今もう飛ばしすぎ、飛ばしすぎちゃった。で、多分それをきっかけに帰ろうってことになってんけど。うん、もう、大倉さん寝てるし。そう。うん、ごめんっつって、うん。で、タクシー乗って、またねって言って、うん。で、その後、だいたいタクシー乗ると、うん、安心するのか、うん、家に帰ってからは覚えてたりすんねんけど、うん、その、帰りの道の間って、ちょっと、あんまり覚えてなかったりするんですよ。ああ、危ない。でも、昨日は真ん中にどっか行ったよなってなって、うん、どっか行った？うん、帰りの道の途中、帰りの道の途中にタクシーも乗りながらってこと？そう、うん、じゃあ、うん、レシートいっぱい入ってるからさ、うんうんうん、探したらさ、うん、ラーメン定食食うてた、うわこれや言うて、うわ一人で、一人よ、うわ何してんねん、もうまっすぐ帰ったいるのに大野さんとのご飯はどれぐらいだったの実質？じゃあ9時からやから、9時からお酒だけやったんですよ、お酒だけ、そう、うん、あそっかそっか、まあつまみで赤ワインとかピーマンとか、ね、結構食っとったな、もう最悪Ladies and gentlemenオールナイトニッポンサタデースペシャル、大倉くんと高橋くん、それでは今週もそろそろ行ってみましょう。オールナイトニッポンサタデースペシャル、大倉くんと高橋くん、ありがとうございます、こんばんは薬局で買い物をしていると急に、尿意がマックスになることがある感じじゃないと、大倉忠義です。いや便やね危ない危ない急にマックスになるっておっしゃってました、ね、急にマックスです急にマックスです、はい、50とかないんですよ50がないないんですよ、だんだんっていうのはないんですよ、いきなり100になるもう出口付近なんですよ、はいはいはい危ない危ない、そして本屋さんで便意を催すことがある高橋です、まあ、これはね、分かってくれる人多いと思うんだけどな、いやそれはなんかあるらしいですよね、インクの匂いとかなんか、あそうなんだ、なんかねあるって言いますけど、ほんまかどうか分かんないですよ、でもみんながなるってことは絶対なんかね、なんかありますよね、メカニズムがね、本マジック本マジック、うん、本便マジック、そうだから便秘の人はね、うん、絶対本屋さん行った方がいいですよね胃もたれやばかったんじゃないですか、だからラーメン定食食べて次の日、胃もたれというより、うん、死んでたどういうこと、体力がヒットポイントゼロの状態 2ぐらいの感じで次の日そうわかる、でもその感じグダーってなって、その9時から大野さんと飲み出したやつは、うん、実質何時間くらい一緒にいられたんですか、その2年ぶりの2人の会だったんでしょ、ね、うん、4、5時間あ、それはじゃあ結構ちゃんとお話もできたんですか、うん、4、5時間のうちの後半寝てたのは何時間くらい
いや、ちょっと。ちょっと。うん。あで、まあ、10分ぐらい。本当？いや、気絶しちゃうのよ。コクってなったくらい？コクってなって。あで、ああ、もう寝てるじゃんってなって。で、もう帰ってきて。タクシー行こうか、みたいな。そう。っていう感じになったので、ね、まあ、大丈夫なんですけど、うん、ちょっと、だから、ゆうくんのその、お酒も飲まず、うん、サラダを食べ、で運動もして、うん、っていうのがすごく健康、いろんな意味で、うん、まあまあまあ、健康なの分かります。そっちに今シフトしてる、完全に。そうよね。ジムとかもめっちゃ行ってるし。あ、うんうんうん、だから3月4月とかになったら結構ね、うん、ドバーってくるんですよ。あ、はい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 、スケジュールが、ね、ライブの ね、はい、だからここの時には、うん、その状態になってなくちゃいけないんですよ。だからその今ライブやってるところの、うん、その前は体調整えていきますよ、ちゃんと、うんうんうん、でもちょっと空いてるでしょ、今この間。確かに。山梨までの間、はいはいはい、こういうのがあったらダメなんだよ、忙しくしてほしい。それもすごいわかるけどね、うん、2日間続いたりとかするとやっぱりね、うん、2日目の方がパフォーマンスが落ちるなんて絶対やりたくないじゃん。そうそうそう。だから同じのをやるってなってったら、うん、やっぱなんか体が資本かなってなって、そう、声もね、喉のダメージもあるしね。ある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 、ね、そうそうそう、頑張っていきましょうよ。オールナイトニッポンサタデースペシャル、大倉くんと高橋くん。毎週土曜日の夜、男2人が集まってなるべく生放送で友達んちでだべってるみたいにお送りしてるこの番組、今週は久々に生放送でお送りしてますけども、ただいまお互い全国ツアー中の我々2人、はい、来週は僕高橋優が土曜日が山形、日曜日が仙台というツアースケジュールのため申し訳ないんですが、またまた録音となってしまいます。すいません、はい、これ私の都合が。いやいやいや、ちょっとお互いこういうことがね、いっぱい出てくるでしょうから、ちょっとね、これからこの期間はあるのかもしれないです、うん、ちょっと今回は僕は地方出しの予算の兼ね合いもありまして、はい、結構ね、お金かかりますからね。かかりますから、はい。で、どんどんね、この番組は飛べなくなってますから。そうなんですよ。なんで、どんどん予算削られていってんだろうか、ね、俺ら。だんだん新幹線も乗れなくなってってる可能性がある。そうね。はい。とは言うものの、はい、来週もレギュラー通りお送りしようと思ってるので、うん、いつも通りメールでは僕たちと話したい、僕たちに聞いてほしい話があるという人を大募集しておきます。はい。学校、職場や部活、バイト先でやらかした失敗談、うん、成人式やセンター試験で起きたハプニング、料金が払えず真冬に電気とガスが止まった話などなど、話したいエピソードをメールで送ってきてください。電話無理やろ、そんな人。電気取ってないんだからね。そうやで。同じ内容の。充電できてない。同じ内容のメールは一人一通で OK。 メールには今連絡がつく電話番号も忘れずに書いて送ってきてください。はい、番組のメールアドレスは ot@allnightnippon.com です。電話候補のリストに入った人には番組グッズのキリンを2枚セットでプレゼントします。うん、はい、ということでメールが来ています。お、ラジオネームサムネイル、群馬県で聞いてくれてる人です。はい。お正月の箱根駅伝の総距離が220キロなので330キロだと、ゆうくんは一人で箱根駅伝の往路2本と復路1本走っている計算になります。すげえ。ゆうくん実業団に入ってニューイヤー駅伝目指しませんか。俺それは嫌なんだ。俺ね、なんか、うん、オフィシャルで走るっていうことへの欲が一個もないんですよ。でもなんか目標あった方がいいじゃないですか。いやー、もうなんかね、歯磨いてるみたいな感じ。シャンプーするとか、一日のなんかこう、ちょっとスッキリするゾーンで、ジョギングが組み込まれてるみたいなもんで。はい、どれぐらいの時間走ってるんですか？50分から、1時間、10キロだったら50、はい、55分くらい。早いっすね。だいたい 6分から5分。すごいペースじゃないですか。ちょっと早いぐらいですかね。だから、なんか、すごい、乗ると4分台のペースで走ったりとかして、そうなったら50分切ったりする。すごっ。いやね、なんか、それが、今だから CM 中だったよね。石川さんが何、それで何が楽しいのって今俺に聞いたじゃないですか。うん、日々の楽しみは何なのとか。今の人生のね。人生の。それ聞かれて俺は黙ってしまったけど。でもね、楽しくないこともないんですよ。走ってることが楽しいっておっしゃってましたもんね。走ってることも楽しいし、うん、だから、それで整えてってステージ立った時に、声がパーンって出たら、うん、やっぱ、ああ、なんか準備した甲斐あったなって思うし。ああ、そうね。声ってあれじゃないですかね。うん、その日パーンって出して、あ、うん、今日、調子悪いとかすぐ分かりません？分かりますね。ちょっと引っかかりがあったりとか。そうそうそう、そう、うん。あれが、やっぱあると、僕の場合は、特にやっぱ自分の声だけで、2時間半やるってなった時に、うん、はい、
もう、あ、今日ダメだとかって思っちゃったら、もうすげえ、何千人かの人たちにダメなものを見せるとかって思ったら、うん、もうやっていけないから。まあそうよね。一回そういうモードに入っちゃうとね。そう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 。じゃあ悪循環というかね。悪循環になっちゃうから、うん。だからライブのためにね、整えてるっていうことですよね。整えてるのが、だから今、ちょっと僕の趣味みたいになっちゃってるのかな。まああとはライブの本番が、それはもうクソ楽しいっていうのもあるでしょ。めちゃくちゃ楽しいね。ライブの本番。だそのために準備してるわけやから、うん、なそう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 、あのステージの上で報われますよね。そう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 。うん、だからなんか、歌うことはもちろんなんだけど、はい、少しそうやって準備たくさんしとくと余裕もすごい出てくるので。はいはいはい。僕も緊張しいだって言って大倉さんに相談したこともあったじゃないですか、ね。ありましたね。そう、それが、やっぱたくさんのルーティンをすることによって、うん、その緊張よりもちょっと一歩二歩前に立てるというか、うんうんうん、お客さんとこう冗談とか話したりとか。冗談。な、MC で、もう決め込んでいくんじゃなくて、うん、なんかもう、ちょっとこう、食べるというか、余裕のある、あの、ステージになってくるっていうか。ありましたね、なんかそういう話をしてた時もね。もう、ガッチガチに MC 決め込んでたもん、僕デビュー当時とか。でもそんなもんでしょう。そうじゃないと不安じゃないだって。でも、関ジャニエイトのライブ見に行ったらさ、うん、あれ全然 MC 考えてないっておっしゃるじゃないですか。はいはいはい。あれ、そこから学んでるものすごく多いっすよ。多いと思いますよ、みんな業界の人たちとかで。でも、一人だと、うん、いや、ある程度こんなこと話そうかなってなると思うよ。今でもそういう時もあるけどね。うんうんうん、なんか、久しぶりに行く地域とか、ね、このラジオとかを聞いてくださっている人もいるけど、うん、ね、本当になんか歌をだけ聞いてきてくれてる人とか、はいはいはい、どういう人間かわかんないのに、うん、急になんかがっつり下ネタとか喋ったらやばいじゃないですか。うんうん、わかんないけど、ね。まあね、例えばだけどさ、うん、そう、だからちょっと丁寧に行こうと思ったら考えたりもするけど、うん。そうなのよね、うん。だから、その土地のさ、うん、土地土地で違うじゃない？違う。で、前来た時のエピソードとかさ、うん、なんかあったっけなみたいな探したりとかさ、うんうん、っていうの必要じゃない？そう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 。ね、だから全然もう考えたものをね、やった方がいいと思うわ。そうね、それもやってるけど。で、プラス、なんか、ちょっと、その場で生まれるもんですね。その場で生まれるもんみたいなのも楽しめるようになって、うん、なってきたなぁ。うん。でも、多いな。CM。うん。久しぶりの生放送でちょっと感覚が。なんか、乗ってくるってなった時にポキっておられへん、さっきから。わかる。でも、いや、でもスポンサーさん大事なんで。大事です。耳元で金子さんが。関ジャニ∞大倉忠義と高橋優がこの後1時まで生放送。オールナイトニッポンサタデースペシャル。大倉くんと高橋くん。地方でホテルとかでさ、はいはい、泊まる機会もあるじゃないですか、こうやってツアーやってたら、うん、ホテルの過ごし方もじゃあ大倉さんは割と自由な感じなんでしょう。僕はもうホテルでは、うん、お風呂入って寝るだけです。ああ、まあでも僕も基本そうなんだけどさ、うん、最近の僕のイラッとした話がね、僕前々から思っていることなんだけどさ、どうしたの？朝の掃除の人のノック、うん、俺、あれ、もうほんとやめてほしいな。どうにかなんないかな、あれ。自分が寝てるとき？自分寝てて、いや、なんか、例えば、会場入りが13時とか14時とか、割とゆっくりだったりするけど。起こさないでくださいのボタン押しといたろ？なんか、それないときはない？たまに地方のホテルとかだと。ドアノブにかけておくやつとかさ、はいはいはい、ちょっとだけいいホテルとかってあるじゃん。うんうん、でも、まあ、いいホテル泊めさせてもらってますよ、私は。はい、一応さ、イベンターさんも今聞いてるかもしれない。いいんですけど、だけど、なんかそのアピールができないホテルもたまにあるわけ。あー、で、そっか。で、集合は14時だけど、うん、ホテルの、なんか一応チェックアウト時間とか、うん、お掃除、その限度の時間も14時とかまでだから。うん、そうよね、ちょうどね。そう。うん。起こされるんですよ。電話とかかかってきたりとかするんですよ。あー、そうか。そう。で、僕一応ライブ前とかは睡眠かなりナーバスだから、うん、めっちゃ寝たいわけですよ。なるほどね。そう。なのに、スタッフがこれだけみんな僕のこと考えてね、うん、二次集合とかやってくれるのに、こんな落とし穴あったかみたいなことが。うん、自分であの札をもう自作して持っていくっていう。いや、俺、それマジでやろっかな。うん、本当に。これ、このツアー。アンダーノブでかけられるやつだからね。残さないでください。残さないでください。あれ、もう東京ハンズ売ってんじゃない？残さないでください。札売ってあんのかな。いや、なんか売ってそうやけど、ドンキホーテとか。それ、俺欲しいわ。いや、それを持って、回ってもらって。うん。で、
ずっと、基本的にずっとかけといてくださいっていう。うん、まあでもね、あの、掃除のおばちゃんとかのね、うん、あの、その働いてる時間とかもあるからね。そうなのよ。だから悪い気もするの。出て行ってほしいね、本当は。え？本当はそれまで出て行ってほしい、ね。わかるわかるわかる。それも、気持ちもなんかわかるから、うん、悪いなって思うわけ。そうよね。ここで寝てる俺が悪いってなるのよ。だから俺もあれ毎回起きんねんけど、うん、あの、もう、出ない。電話にも、コンコンにも、虫ってなったら、ガチャってなって、勝手に入ってくるんですよ。うん、その掃除の方がね。うんうん、ってなって、思いっきり寝てる俺を見てびっくりして出ていくっていう。それでも、もう起きないの？起きる。あ、起きて。起きるけど、すいません、みたいな。なんか、あの、さ、ちょっとでも動いちゃうとさ、うん、起床モードに入るじゃない。うん、だから、うん、ずっと目をつぶって、うん、ちょっと目覚めるんやけど、いつでも寝れる体勢をこう、崩さない、うん。あ、それ大事だよね。はい。その瀬戸際。はい。一回。パキって一回目覚めちゃうとなかなか寝れなくなるんだよね。寝れなくなって、あ、うん、もう無理。会場行っちゃおう。みたいなさ。わかる。ああ、わかる。それ睡眠時間も3時間ぐらい削られちゃうよ。そうそうそう。わかるわかるわかる、めっちゃ。だからトイレとか、夜中のトイレとかも、その、うん、その、うとうのまま、うん、トイレ済ませるって、これすげえ課題なの、俺の。ああ、わかるわかるわかる。水分補給大事なんですよ、睡眠の時って。だから結構水飲んで、寝るから、うん、3時間おきぐらいに起きるんですよ。おお。そう。だから3時間おきにその瀬戸際と戦うわけ。うん、いやー、それはすごいわかる。起きちゃう、みたいな。だから電気とかもパキンってついちゃったら、パーンってもう目覚めちゃう。はいはいはい、そうそう。電気つけないままみたいな。暗いままね。暗いままみたいな。わかるわかる。あの、加湿器の電気とか、あの、かすかな電気だけを辿って、うん、キャリーバッグとかにバーンって小指ぶつけたりとかして足を合わせて、ダーッとかって。それ起きる。それ起きるんだ。それ起きる。そうね。そうそうそう、うん。すごいいろんなこと戦ってる。ねえ。ホテルの部屋、めっちゃ俺綺麗にして出てくの好き。おぉ。それやらない？あんまり。ね。結構分かれない？もうせっかくホテルなんだし、ベーンってやって出ちゃおうみたいな人もいるじゃん。僕はそっちのタイプですね。あの、やっぱそっち？ちょっとね、うん、ピシってなりすぎてたら落ち着かない部分があるので。あ、そうなんだ。そう。だからもう着てる服とかも、椅子に投げつけるし。マジ？投げつける意味がわからへんけど。なんか怒ってんのかな？いやいや、あの、ポンポンって投げて、うんうんうん。で、もうパンツとかもそのままポンって投げて、うんうん。で、あの、布団とかも全部ビンって一回出して。あれはさ、俺それ、ホテルの布団ってなんで、あの、挟むの？あそこ。いや、これね、ほんとあれ意味ないけど。綺麗なんじゃない？ベッドメイクで。綺麗にすんの？あれ。綺麗なのかわからんけど、俺最初、さ、その、うん、ホテルになんか泊まったことないじゃないか。うんうん、あの、昔ね、はい。だから、あの、挟まれたまんまの中で、うん、あの、こう寝てたんですよ。もう縛られたみたいになるじゃん。そう、夢でさ、うん、あの、閉じ込められてる夢見て。いや、見る、絶対見る。あれ怖いよ。ってなって。あかん、これって。うん。なるって。うん、なるよね。なるなるなる。でも俺今でもそれを忘れてあの罠にはまるのよ、まず一回。で、自分が寝た状態で、あの布団の挟まってるやつ取んのめっちゃ大変なのよ。大変よね。なあって、だから。足とかでやってもさ、ぐーってなるよ、ね。なんだよ。うん、だから起きなきゃいけなくなるわけよ。せっかく寝たのに。わかる。あれ、なんだろうね。ただ綺麗にするだけのためにあんなことしてるの。まあ、いや、それはもう見た目がね。全ホテルだもんね。うん、ピシってなってる方が。そっか。清潔感もあるし。そっか。だから、でも、うん、その、あのまま寝たらさ、うん、胸ぐらいまでしか来ないじゃない？シーツも。そうだね。引っ張っても引っ張ってもさ。そうだね。うん。だから、僕はね、あの、顔の近くにシーツなかったらもう寝れないんですよ。あ、わかる。俺もそうかもしれない。包まれたの、何かに。あ、わかる。わかる？わかるわかる。だから、あの、タオルケットを、自分の家はタオルケットを枕元に置いて、うん、で、それに顔をうずめて寝て。安心するの。俺の親戚のおじさんで、いつも、あの、母さんの靴下ソーパーに置いて寝てる人のこと思い出した今。関係ないけど。それぞれあるよね。そう。顔の近くに何か置く、あるって大事だよね。大事。わかるわかる。だから、昨日、映画見ててんけど、うん、その、ちっちゃいさ、男の子が、うん、あの、外国人ね、はい、のちっちゃい男の子が、はい、パパ寝れないから、うん、あの、本読んでって言って、うん、で、起こしに行くんですね、ええ。で、それを、枕とぬいぐるみを持ってんの。うん、で、うん、かわいいと思って。でも、このぬいぐるみって、うん、俺にとってのタオルケットやから、そうだね、だから成長してないやろ。
それぞれあるやんか、なんかさ、うん、あの、子供の時から、うんうんうん、その、タオルがなかったら寝られへんとかさ。わかるわかる。あの、ボロボロになってるぬいぐるみ持ってたりさ。そうだね。なんかそういうのやっぱあるんだろうね。あるあるある。安心材料。うん。僕、枕変わったら寝れないから、うん、枕持ち歩こうって思ってるんだけど、枕ってでかいでしょ、うん、でかい。で、一昨年ぐらいに誕生日プレゼント、うん、あの、ちっちゃいね、なんていうの。畳めんの？いや、畳めないんだけど、うん、固めの枕で、うん、中になんかカリカリってなんかそう硬い石みたいなのが入ってるんだけど、石？そう、でもなんかね、寝やすいのよ、それが。蕎麦柄みたいなんじゃなくて。え？蕎麦柄みたいなんじゃなくて。蕎麦柄？わ、わかんない。何が入ってたの？石入ってた、痛ない？なんかわかんないけど、でも結構重いし。そうそうそう。それ何やすいんや。そうそうそう、うん。それ、なんかちょっといいやつで、うん、それあのなんかヘアメイクの人からいただいて、うん、それいつも持ち歩いてる。今それが俺のそれになって、そのなんか枕元にあるというかもう枕なんだけど、うん、それで寝れる。だからそれ忘れたりとかするともうめっちゃやばい。いや、そうそう、うん、あの、そうなのよ。全部揃えてほしいのよね。あの、4つ枕あるとこと、うん、2つのところと、うん、ってなったら、うん、僕はあの、でっかい枕を、うん、まあ、二つにはするんですけど、四つあっても。うんうん、で、うん、あの、一つはどっかに、あの、行って、一、うん、つは抱きたいんですよ。あ、抱きたいのもわかる。抱きたい。わかるわかるわかる。で、たまにいいホテルとかそう、あれ、うん、あなんか棒みたいなのあるじゃん。なんか、棒？棒、クッションなのか、なんかこう、なんか長い棒みたいなのあるじゃないですか。ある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 。あれ、抱く用なんじゃないの？いや、あれ抱き枕なんよ。あれ抱く、俺いつもなんかもう、バーンってソファーとかに投げちゃうけど、あれ。あれ抱くやつなんじゃないの？なんかさ、うん、抱き枕、めっちゃいい抱き枕があるっつって、うん、で、基本的には、自分がこう、頭を乗せる枕もついてんねんけど、うんうん、その枕から、2本出てんのよ。うん、え？抱き枕が。え？一体型。どういうこと？どういうこと？どういうこと？一体型。だから、頭にまず枕があって、ある。そっから伸びてんの？だから、人間で言うお腹から下みたいな枕。うん、ちょうどこの、股間の、股間のとこに、お母さん、顔って俺に教えてくれてるけど、これね、うん、股間のところに、ここに顔を置くの。そこに顔を置いて。で、ま、ね、こっちでもこっちでも、うん、右足でも左足でも、どっちに抱きついてもいいの。あ、すごい、それあれじゃん、悟空が、じいちゃんの金玉枕したよ、みたいな感じ。まさにそう。そう。それ、大倉さん持ってんの？持ってんねんけど。うん、いいの、それ。さ、お母さんとかが来るやんか。じゃあさ、ベッドにさ、すごいわけわからんのがさ、ドテンって置いたら、足みたいなやつ。恥ずかしいのよ。下半身がドーンって。そう、下半身がドーンってやるから恥ずかしくて。バーってなるよね。そう。うん、で、お母さん何これあんたとかって言われて、うん。抱き枕っつって、うん。こんなんなかったら寝られへんのみたいな。でそこの恥ずかしくなっちゃって。うん。だから今、クローゼットの中に隠してます。ええー、俺それ試してみたいな。でもね、うん、普通の抱き枕、まあ、それもいいんやけど、うん、なんか、その中にしかおったらあかんやん。まあそうだね。その、足右足と左足の間でしか行動できへんからさ。うんうん、そうだね。でも、朝までちゃんとね、うん、抱いてるよ。ああ、いいじゃん。うん。俺それ試したいわ。売ってるの普通に。通販で買ったけど、うん、で、もし、会わないってなった時の、うん、行き場が困るよ。そうだね。しかも、ツアーに持ってきそうになるもんね。だって、クローゼットの中で、これがおるわけやから。足が。下半身がドーンって。そう。結構なデカさだよね、じゃあ。結構デカいのよ。うん。だから、ベッドの端から端まであるから。まあ、でも睡眠大事だから。睡眠大事。それで寝れるんだったら俺はそれが欲しいぐらい。でもね、うん、これを持ち歩けないじゃない、それこそ。そうそうですね。マネージャーにそれ持たせて旅するのはいいしな。人ぐらいあるからさ。親友持って、ね、うん、ホテル旅すらあかんようになるから、うんうんうん。それはね、だから持ち歩けないっていうところはあるけど。家でしかできないね。そう。それは。うん。しかも高かったしな。できるだけちっちゃくて、だからね、そういう、タオルケットぐらいがいいよね。タオルケットぐらい。タオルケットぐらいで寝れるんだったらいいよな。で、その、抱いてる、うん、枕元に、タオルケット置いてた。うん、ああ、ダブル、ダブルじゃん。ダブルパンチ。ダブルの安心。足とタオルケット。そうそうそう。いや、いいなぁ。でもそういうの揃ったら絶対寝れるじゃないですか。そう。うん。で、まあ、寝室はそうやねんけど、うん、ちょっとネットショッピングしててさ、うん、で、クッション欲しいなと思って、うん。で、クッションを買ったんですけど、うん、クッションカバーやったのよ。
え？カバーだけ届いたの。うん、4つね。ペラペラ。うん、で、うん、あの、な、あ、もうあかん思って、うん、中身中身と思って、うん、中身をカートに入れといたのね。うん、4つの、はいはい。ネットショッピングでね。そう。はい、でも俺、買い物でブラブラしてるときに、うん、買えたの。普通に、家具屋に。リアル買い物してるね。そう、うん。で、クッション中身売ってたから、おうおうで、4つ買って、うん、で、買って帰って、よし、つって、つけて、うんうんうん、で、ちゃんとセッティング終わったのよ、4つね。うんうん、ソファーの端と端に。はいはいはい。で、この間おすすめされた漫画があったから、うん、で、漫画、全巻、うん、ポチってして、うん、で、そのまま買ったら、うん、漫画まで届いてないんだけど、クッションの中身4つだけ届いたって。俺んちクッションだらけやね、今。中身、要は、まず、カバーと中身でセットせっかく揃ったのに、はい、中身があと4つ来ちゃったって。そう。だからもう今カバー、裸のカバー。カバーない状態。裸のクッション4つある。4つあるの。で、それを、どうするの使い道に。それを、カーペットの上にドペーンって全部置いて、その上に寝たらさ、うん、もう、この、体感からの、戻れなくなっちゃった。あらららら。気持ちよさそう、確かに。で、俺昨日が、うん、1日ぶりぐらいのオフやったの。おで、はい。あ、これ、いいなって、うん、なって、うん、で、大野くんとが、9時になったら俺動けるわってなってたから、うん、俺もう8時半までそこおったから、夜の。クッションベッド。トイレと飲み物取りに行く以外はもうずっとそこ。漫画読みながら。ま、いやいや、それはね。漫画まだ届いてないのか。そう、届いてないね。そっか。漫画やったら色になとか思いながら。快適そう。いや、でもね。体をお休めになられる。どうしたらいいねやろ、あのクッション。だって、ねえ、うん、安いけど、うん、そんな、捨てるわけにいかんしさ、うん、で、カバー買って、クッション8個あったらさ、もう、そば埋まっちゃうわけよ。そうだね。クッションだらけで。でも、置くとこがないのよ。あ、どうしたらいいんだろう。ベッドに置いてたらおしゃれ？一個一個結構大きいクッションなんですか、それは。クッション。ね、うん、45センチサイズやったかな。45センチ、まあまああるかな。いや、結構あるよ。あるよね。うん。枕より大きいね。そう。それが4つ。で、でもさ、8つ。そう、うん。それをさ、なんか、外国のホテルって、なんか、ベッドにクッションいっぱいあったりするやん。うん、ちっちゃいのとか、うんうんうん。あんな風にしてもさ、俺が、寝る時になったら全部溶けるわけやん。そうだね。でも、用途が分からんくて。もともと買おうと思ってたんじゃないしね。そうそう。困ってんのよ。ああ、どうすん、どれ、何が答えなんだろうか。そうだね。でも、よっぽど心地はいいんだろうね。その夜の8時半までそこに留まれるぐらい、ふわふわってことでしょ。あとね、うん、カバーって、うん、まあ、その生地にもよるんやけど、硬、うん、かったりするやん。はいはい。あれがさ、ないからさ、あ、気持ちいいのよ。ふわふわだ。そう。中身だけだから。で、うん、布団カバーがね、うん、今同じことになってんねんけど、うん、ベッドが、うん、ベッドシーツを全部、うん、クリーニング出したの。はい。で、今、何もない状態やねんけど、外して寝たらめっちゃ気持ちいいの知ってます？あー、たまに。トゥルントゥルンなやつ。トゥルントゥルンね。うん。冷たくて気持ちよかった。そう。わかるわかる。なんかもうゴロッゴロしてんのよ、俺。コロンコロしてんのよ俺って言われてもさ何の話やね気持ちわかります。コロンコロしてんのよ気持ちよさそう。そうなんですよ、ね、っていうことで1日ぶりの休みでね、はい、ゆっくりできた、はい、こんなところで聞いてもらおうと思います、はい、感じないと思うよ。オールナイトニッポンサタデースペシャル、大倉くんと高橋くん、ワン、ツー、スリー、フォー！オールナイトニッポンサタデースペシャル、大倉くんと高橋くん。さあ、メールが来てます。あれ、ラジオネーム楓さん都内のホテルで働いている24歳です。はい。ゆうくん、清掃しないでくださいカード、ぜひ自作してください。もしくはチェックインして清掃がいらないことをフロントに伝えてあげてください。お、清掃時間にお部屋にいたから清掃しなかっただけなのにクレームになることが多いから確認しちゃうんです。よろしくお願いします。
真面目に注意されてるやん。清掃してほしくないわけではないんだよね、でもね。清掃はしてほしいの。清掃、あの、出てって、次の、たあなんていうの、多分ライブを終えて帰ってきた夜にさ、はいはいはい、あの、綺麗になってるのはホテルのいいところだと思うから。うん、ああ、なるほどね。そう、なんだよね。僕はずっと3日滞在やったら、別に清掃いらないですけど。あ、ほんと？うん。タオル自分で干しておく。あ、タオルね。タオルとか。タオルはでも3枚ぐらいあるでしょ。そうね。だからあれか、うん、清掃しない場合、あれだ、扉の前に置いといてくれるもんね。新しい。そうね、うん。タオルだけ欲しいんですけどって言ってたらね。っていう、やっぱり大丈夫だもんね。うん。そっかそっか。解決方法ありましたね。まあそうね。清掃しないでくださいカードを、まあ自作すればいいんだね、やっぱり。か、あの、フロントにお伝えしようか、ね。フロントに伝えておけばいいの。まあそうね。でもこれマネージャーさん聞いてくれてるからもう。まあね。起こされることはないんじゃないですか、もう。どうなんだろうか。それはね、みんな思い思いだから。今回のツアーは。そうなの？そう。あ、そっか、マネージャーさんも打ち上げに行く人もいたりとかか。そうなんだよね。なんか、遊んでるよね、きっと。結構。俺、いや、今、これも今初めて喋るけど、うん、あの、マネージャーインスタやってるでしょ。え？インスタやってたりとかするのよ。え、プライベートの？プライベートのインスタやってるでしょ。そう、やってたりしてて。すごい怯えてる。で、うん、その、やっぱ、あの、スタッフ周りの子たちで、同じく、自分個人インスタとかみんなやってたりとかして、うん、なんかの機会に、別の機会に会って喋ったりとかすると、うん、なんか、その、僕のマネージャーが、うん、あの、このライブの日、こうだったみたいよみたいなことを俺に教えてくれる人とかがいて、で、その、それこそ俺が10キロ走ったりとか、うん、まあ、一人で打ち上げ行かなかった。まあ、俺はそれ自分で選んでるからいいんだけど、はいはいはい、なんかすげえ、魚を泳いでるバーみたいな、なんか、そういうとこ行ってたりとか、魚を泳いでるバー、なんかすげえ洒落てんのよ。うん。でも、多分それぞれね、そう。なかなか行くことのない土地ですからね。そう。楽しんでるんですよね。そう、いや、楽しんでるのよ。だから、いいし、うん、そう。で、なんか俺やっぱ、心苦しくなるんですよ。自分の、あれ、都合でね、うん、睡眠時間欲しいから、うん、なんかこうしておいてとかって、スタッフにいろいろホテルのことだとか、うん、なんかいろいろ用意してもらうのとかも、うんうんうん、どうこうしたくないなってなんか自分の中であって、おだから遊ぶなら遊んでほしいなっていうのもあるんですよ。まあでもお仕事ですからね。まあどこまで仕事させるかというさ、あれじゃないですか。マネージャーさんはそれはやっあれなんじゃない？でも自分でできることはした方がいいかもしれないですね。そう。僕も自分でこの年になってくるとさ。うん、本当になんか お願いしたらやってくれそうな感じが出てるわけ。スタッフの人たち、はいはい、みんないい人たちだから、うん。でもそれに甘んじちゃうと、うん、自分がなんかすごいなんか裸の王様じゃないですけど、うん、変な大人になってくの嫌だなと思って。なるほどね。そう。甘いすぎて。そう。だから、これ、ダメ出しじゃないんだけど。こう言っちゃうともうダメ出しになっちゃうのかな。まあ。楽屋に入ると、うん、僕はあの、まあ、例えば帽子かぶったりとか、うん、例えばあの、シャワー浴びてそのまんまもう会場入ったりする時もあるから、はいはいはい、ドライヤーと、うん、その日、あの、必要なもの、歯磨きとか、うんうんうん、絶対置いてもらうようにしてるんですよ。うん、そう。で、それが、あの、今回のツアーからね、なんか、一個ずつ減っていった時期があったんですよ。うん、楽屋行ってもドライヤーない。はいはいはい。で、歯磨きも、歯ブラシもなくなっちゃって、うんうん、あ、これ自分で調達した方がいいなと思って、うん、歯ブラシはだから自分で持ち歩いてるんですよ、もう今。あ、なるほどね。そう、うん。確かにそれをね、マネージャーに管理させるのも変な話だとか思って、でも一応別にポーチに入ってるものだから、うん、あの、開けることないからさ、はいはいはい、マネなんつうツアーセットで持ってくれたらいいなと思ったんだけど、あ、まあ、なんか俺の楽屋には置かれなくなってしまったから、自分で買うようにして、うん、で、あ、これいよいよドライヤーもかと思って。うん、ドライヤー持ち歩くか、俺ってなったわけ。うんうんうん、で、マネージャーに確認したわけ。うん、そう、なんか、だんだん楽屋のものが減っていってて、以前は、あの、全部用意してくれてた気がするんだけど、うんうん、確かにでも用意してもらうのもあれだから、うん、あれだったら、あの、俺自分で用意するんで、うん、言ってくださいねって、LINE したの。で、そのだけの内容のものを LINE しようとすると、まあまあ、ちゃんと長い文章を送った感じになったわけよ。ああ俺、心の中で何も起こってないし、うん、本当に自分で用意しなきゃなっていうものもあって言ったわけ。うん。さあ、えらい反省しちゃって。すいませんっっでも、その長文が来たら確かに、うんうん、感情わからないじゃない。そう。で、しかも淡々と書いてる方が怖いやん。そうなのよ。あ、俺、そこまだまだだなと思って自分。
もう何も言わないでドライヤー買って持ってきゃよかったって。悪いことしたなと。いや、もうマネージ、25、6歳だしさ、マネージャーもね。俺的にはなんか遊ぶんだったら遊ぶのも大事だと思うわけ。うんうんうん、結構なんか地方とか行く機会もないだろうし、うんうん、まあ最近はよく聞いてないけど、もしかしたら都内にいい子もいてさ、うん、そのいい子と会えない、我慢の期間かもしれないじゃん、地方とか行って、うんうん。だったらせめて地方で美味しいもの食べたりとかさ、はいはいはい、俺に付き合ってね、うん、コンビニのサラダばっかり食べる必要はないわけですよ。うん、そう、だからっていうのもあるから、その瀬戸際で俺はいつもこう、うん、戦ってるんだけど。うん、俺ね、確かにね、難しいよね。マネージャーとのね。うん、関係性ね。関係性。でも、やっぱりさ、うん、その子20例えば2、3歳、4、5歳か。25、6歳か。とかなるとさ、うん、いずれさ、チーフマネージャーにならなくちゃいけないじゃない？そうだよね。いつかはそうだよ。いつかはそうやんか。だから、現場やってる時に、いろんな経験しとかなきゃいけないじゃないですか。うん、まあね。だから、こう、うん、心苦しいけど、うん、もう30、4、5になってきたら我々、うんうんうん、怒ることもやっぱりしなくちゃいけないなと思うんですよ。そうなのよ。そうなのよ。で、それは、うん、これは、なんだろう、感情的になって言ってるわけじゃなく、そうだね。これは違うよねっていうことがあるんやけど、うんうんうん、やっぱり、怒られられて、慣れてない子が、うん、多かったりするとさ、そうだね。なんか俺、クビなんじゃねえかとか思っちゃうんだよ。あ、怒られた方が？じゃあ、そう、怒られた方がさ、パワハラと取ったらさ、うん、あ、って取られちゃったら、そう。怒った方がクビになっちゃうんじゃないかってこと？で、俺がさ、うん、これでも、相手がパワハラって思ったらパワハラになるよなってなると、まあその問題もあるよね。難しいなと思うけど、でも、うん、その、怒るのもパワーいるから、すごいしんどいよ。本当に、うん、なんか、この子はもう、自分と、なんかコミュニケーションとか取るのやめたんかなっていう子には、うん、僕はもう何も言わないです。でも、一生懸命してくれる人には、逆に言うんですよ。うん、はい、はいはいはい。でもそれは、自分にとっては、まあ、愛情でもあるんですけど。言うってことはそうだよね。そう。だからまあ、これでね、パワハラだと思われて、うん、クビになるんだったらもうしょうがないよなと思って。いやーね、うん、そのバランスは難しいと思うけど、信じたいよね。そう。一生懸命頑張ってくれてるからこそ、大村さんも答えようとしてるわけでしょ。うん。だからそこに関係性が一個もできてるから、うん。そこで急に途中でパワハラって言い出しちゃったら、うん、なんかどっかで、見誤ったみたいなことだよね。そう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 。期待しすぎちゃったっていうことなのかな。うん、そうそうそう。まあ、ないと思うけどね。運転の時もそうやけどさ。あー、運転、ね。今のは、高速の合流とかもさ、うん、今入らな、みたいな。うん、まあ逆に危ないって、つって。止まってたな、つって、うん。でも、あんまり運転中に言ったら、わちゃわちゃしてさ、事故になっちゃうのもあれやけど。そうなんだよね。でも、うん、自分の命もさ、かかってるから。そりゃそうですよ。うん、だから、信号も、行くか行かないか、決めなきゃ、って言って。うん、なんか、よくさ、停止線越える人がおったから、あ、危ないよって。危ない危ない。うん、で、はいってなるからさ。うん、あ、俺、まあ、言い過ぎてもあかんしな、と思って。それはいいんじゃない？うん。停止線を越えるの危ないもん。危ない。うん。それで、停止線を越えるなって言って、パワラって言えなくない？うん。言い方とかか。録音されてるかもしれないとか。それもあるよね。うん、もしかしたらね。なんで聞こえてんだーみたいなさ、言い方したら。あ、それはいい。そういうなんか、怒鳴ったりはしないよね。そう、怒鳴ったりとかは俺もしない。うんうん、いや、それはしない。それはだって、途中から感情的になっちゃうさよ、もん。感情的になっちゃったら感情的になったってことしか残んないもんね。そう。向こうには。あっちはもう言われてる内容よりさ、うん、もう、激高した、みたいな、うん、みたいなことしか残らないから。そうなんだよ。だそれは良くないなっていうのは思うし、うん、それはまあ後輩に対してもそうやけどね。そうですよね。うん、まあそう、プロデュースとかさ、演出とかも、小倉さん、どんどん仕事をやられてるじゃないですか、うん。めちゃくちゃ考えてるでしょ、きっと。そっち系。いや、だからその、言い方をすごい気をつける。それはもう大人の方に対してもそうですけど。そうね。うん、なんか、一応ね、お仕事で、うん、お金をもらってね、うん、お互いこうやってるわけですけど、うん、でも、やっぱり皆さんね、人だから、うん、なんか、もらってるけど、うん、こんな言われ方してまで、働きたくないって思われたくないじゃない。そうだよね。やっぱり愛されたいし、うんうん、やっぱりみんな、
一つのチームとしていいチームになっていかなくちゃいけないから。そうだね。だから本当は、ミスとかね、うん、やっぱりライブやってたらあるじゃないですか。うん、こんなとこでついたらあかんとこで照明ついちゃったとか。うんうんうん、とかっていうのも、うん、でも、やっぱり、ダメなものは、僕はダメだと思いますって言うけど、うんうん、で、やっぱり一回に、僕ら一回のステージにかけてますからと。うんうん、でもそこで、なんでそんなことがあるんすかみたいなことをやっちゃうとさ。うん、そうなんだよね。そう。一回の感情がね、うん、すごい積み重ねてきたものを壊しちゃうことあるからね。そうそうそう。うんうん、まあだからまあミスは誰にでもあるけども。難しいところだよね。難しいところですね。それは言わないでおくことも一つかもしれないし、うん、言うタイミングを見計らうのもある、ね。そうね。うん、でまあ、何かいろんな、その、こう、こう言ってたことが、うん、まだ、こう、できてなかったりとか、うん、っていうのも、言いましたよねっていうところじゃなく、うん、あ、俺の伝え方が悪かったのかもしれないなっていうふうに考えないといけないなとか。ライブなんてやってたらさ、まだ高ぶってたりするじゃないですか。はいはいはい、で、ライブ中に何かもう、あからさまなハプニングが一個起こってしまったりして、うん、で、一回吐けるタイミングとかあると、うん、そう、本当にその瀬戸際に立たされる。あ、もう、行っちゃいそうになる自分もいるんですよ。うんうんうん、柄にもなく。なんでって。そう、うん、そう、うん、なんでっていう言葉ってさ、うん、強いじゃないですか。強い。そうそう。だから、大丈夫とか言えたときは、まだ自分の中で、よしよし、うん、ゆうくん、優しいよ。心の声が、そう、ね、そう、うん、ゆうくん優しい、オッケー、それで行こうってなるんだけど、もう高ぶってて、ガーってこう、行き切っちゃいたい、ライブで全部出し切っちゃいたいと思ってる最中に、なんか、出花をくじかれるようなことが起こったりとかすると、うん、今回のツアーはないけど、まあやっちゃうときあるな、うんうん、なんでって言っちゃう感じ。そうよね。そう。うん。うん、これは難しい。そう。難しいのよ。ぐっとこらえた方が絶対いいと思う。うん。そこ、感情的になって、感情的になったからね。そう。感情でものを話してしまって、うん、うまくいったことは、俺、ほぼほぼないな。ない。それは仲間同士でもそうやけど、うん。やっぱりちゃんと冷静に、うん。問題点をね、うん。みんなで共有しながら、うん。こうなんじゃないかっていう、うん。のを知ってきたからね。もう若い時はそんなのもありましたけどね。あ、そっか。感情で、もうぶつかり合うみたいな。うん、そう。まあ、その、まあ、基本的にやっぱりさ、うん、ハプニングが多いんですよ、うちのグループ。へー。音が、ならなかったりさ。あー。で、うん、まあ、それで、まあ、培われたアドリブ力みたいなものはあるかもしれないですから。うんうんうん、けど、でもなんかやっぱり起きちゃダメなことじゃない。うん、なんかさ、うん。ほんで、マイクの音が入ってないとか。うん、っていう時もなんか MC を始めちゃったりとかさ、うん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 、本当は歌ってたとこだけど、うん、っていうことにはなってるからいいんだけど、うん、でもなんでこんなことになるんすかっていう、うん、いや時期もあったしね。あったあった、うん、俺もあったよ、すごいそういうのあるよね。あったあった、うん、でも最近とかだとやっぱもう自分がちっちゃいなって思うことの方が多くなって、うん、例えば、こう、なんか楽器鳴らないってことが僕もたまにあるんですけど、うんうんうん、それでもう、ほぼほぼ、例えば弾き語りの演出で、うん、エレキギター、ジャーンって弾いて歌いたいときに、うん、まあちょっと鳴らないタイミングがあったと。はいはいはい、で、まあ原因究明とかってなるんだけど、うんうんうん、終わった後で、うん、まあそのスタッフの一人が、例えば、なんか、鳴らなかったねって話してたけど、ああ、ほんと、うん、ごめんごめん。みたいな感じで終わった時あって、ごめんごめんそれはダメ。それはダメ。それはダメよね。みたいな時になった時に、うん、なんか、謝ったんだからさ、って、自分に言い聞かせるんだけど、うん、みたいな、その言い方みたいなところに最初もさ、そうね。ってなんかもう、心の中でね。そうよね。うん、だから、ちゃんとやっぱり、うん、ミスしたところは、うん、あそこすいませんと、うん、次からないようにします、みたいな感じで、うん、やっぱりスタッフさん謝ってきてくれるから、そうね。はい、よろしくお願いしますっていう、うん、ことになったけど、うん、でもやっぱり裏側の方とこう話しする機会も増えてるし、うんうん、で、まあ、年も重ねたこともあるけど、うんうん、なんか、しょうがないもんねってなるもんね。うん。うん、やっちゃダメなんだけどさ。そうね。そう。うん、映像がつかないとかっていうところとかもあったりね、するんですけど、うん、でもその分、本人たちが頑張ればいいわけじゃない。そうね、映像、あんな、今やドームとかでやるとさ、うん、でっかい映像があったりするけどさ、うん、その映像さえなかった時代もあったわけやから、うんうんうん、でも、やっぱりそのタレント力というかさ、うん、で、
あの東京ドームでこうライブできてたわけじゃない、うんうんうん、ってことはできるんですよ。まあね、うん、それがなくてもなくても、うん、だからあのめちゃめちゃ考えているわけじゃない、この時はこういう映像にしたいなとか、うん、だからそれはでき出ないのはショックだけど、うん、だから頑張ろうってなるよね最終的にはね、うん、自分たちを見に来てもらってるわけだから、うん、というところにはもちろん落ち着くんだけどね。そう、あと言えないからね、うん、俺たちがなんかそのスタッフさんのミスとかにさ、うん、どうなってんだよなんて言われへんやん。そう言えないね。で、うん、やっぱりそのスタッフさんと、うん、まあ運営の方と、うん、あの大人のそのあかんでしょっていう会話は、うん、裏でやってくださいねみたいな感じ。そうだよね。そう、そこにそこを一任 して信じないとね。そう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 。そこうまくいってるんでしょっていう風にしたいよね。うん、そうなのよ。うん。うん、なんか真面目な話になります。真面目どうなんだろうねこの話。俺らだけしか今。いやでも二人で喋ってる感じになってる。いやでも、まあ、まあ俺らも、うん、あのねそういう気持ちで、うん、ゆうくんのねマネージャーさんに対してそうそうそうメールから始まりましたけど、そうそう、僕の楽屋にはもうドライヤーが必ず置かれてますけど。でゆうさんの気持ちはこんな感じなんですよ。感謝してます。オールナイトニッポンサタデースペシャル、大倉くんと高橋くん。オールナイトニッポンサタデースペシャル、大倉くんと高橋くん。さあメールが来てます。はい、仙台市で聞いてくれてるミックスジュース、15歳男性、うん、さっきのホテルの話ですけどめっちゃ気になってるよみんなお二人はホテルの部屋で思わずしてしまうことはありますか？ちなみに僕は部屋にある絵や写真の裏をつい見てしまいます。ああ、奥田とかってこと？うわ、そっち系か。いや、俺それ怖いから絶対しない。俺もしない。うん、たまにやっぱね、なんか変なムードみたいな感じるときはありますか？部屋とかで。ある。うん、僕もなんか、匂いとかもなんか、うん、そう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 。水臭いとかさ。うん。そういうとこ、でも僕そういうの見えないんですよ、全然。うん、僕も見えないんですけどね。うんうん、見えない人の方が怖がるんだよね。そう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 。うん、だからね、未知のものがあるような気がするから。だからあの家の寝室とかでも、うん、ドア閉めずに寝ちゃってる時とかは、うん、なんかドアのところから誰か覗いてんじゃないかって思っちゃったりする。わかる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 。なんかチラって見たりする。そっち見れなくなっちゃったりする。そう。うん、閉めに行ったりするもん。そう。で、閉めに行ったりするし、うん、あと、戸締まりちゃんとしたよねってもう一回確認したりする。わかるわかる。めっちゃする、ね、それも。うん。怖いから。そう。入ってきてたりとかしたら嫌だし、ね、それはもう人間の怖さだよね。そう。うん、もうビビりやねんな、多分俺ら基本的な性質としてさ。うん。慎重派。幽霊も怖いしさ。幽霊怖い。で、うん、動物とかさ、うん、なんか何するかわからん系のやつ怖くないですか？どういうこと何するかわからん系。いや、あの鳥とかさ俺はちょっとペリカンに噛まれたことあるからだけど怖い。大きい犬とかさ、うん、ちょっとビビっちゃうじゃない、うん、動物は俺好きだけど、うん、ペリカンは怖そう。ペリカン怖いよいきなり噛んできたんやから、バサーってやって。何と間違ったんだろうね。いや、間違った、わからんけど。美味しそうに見えた。威嚇されたの。あ、威嚇されちゃったんだ。うん。色とかかな。わからんねん、だからもう。牛とか赤興奮するっていうもんね。そうやんね。だから、うん、ペンギンとかもさ、うん、あの、よくそういう動物園の飼育のやつとか番組でね。うんうん、で、蛇撒いたりとかさ。うんうん、蛇なんて信用できる？この子は噛まないんですよって言うやん。いや。いや、噛むかもしれんやん。本当そうだよ、ね。絶対はないから。そう。あの、うん、だから体に巻きつけたりするのとかもさ、うん、2回ぐらいやったけど、うん、もうね、もうほんまにごめんやな、うん、あれは。いや、俺も巻きつけたことはないけど、うん、なんか何人かででかい錦蛇みたいなの持ったことはもうそれだけで俺ダメだ。嫌よね。嫌だった。そう、意外と硬いんだよね、なんか蛇、うん、ぬるっとするのかと思ったら硬いしさ、こう、うん、体に巻きつけてさ、うん、もしこれ締められたらどうすんやろとか思うやん。いや、もう全然骨とかもうバキバキいっちゃう。そう、最悪の事態をいつも考えてるから分かる分かる分かる。そう、考える、うん、
ってなると、だからそう、うん、ちょっとした隙間とかね、うん、あとカーテンが開いてたら、誰か覗いてんじゃねえかとか。あ、怖い怖い。覗き系ばっかりやけどね。覗かれんの嫌だよ。嫌よね。ベッドの下に人いるとかさ。うん。嫌だ、もう。実際あったんだっけ、ね、都市伝説だっけあったじゃん、そういう話。え、なんか泥棒が隠れてたとかね。隠れてた。いや、怖い怖い怖い。何怖い、あ、もう怖いな。家か、家かの怖い。ホテルの部屋で思わずしてしまうことはありますかって。思わずしてしまうことは、うん、テレビをつけて、うん、そのまま寝る。あ、つけっぱ。スリープモードとかにするときもあるけど、うん、なんか、一人で寝るの苦手なんです、僕。どういうこと？なんか音楽とか、うんうん、あの、なんかの音が鳴ってないと、うん、シーンっていう空間が大嫌いなんですよ。うん、一人で寝るのが苦手っていうのはさ、でも、誰かいなきゃいけないってことじゃない？いや、音があれば一人じゃなくなるってこと？楽屋とかが一番いいの、だから。ああ、他の人が。ワイワイ喋ってると、うん、もうそれだけで人がいるって安心して寝れるのよ。あ、ほんと？そう、だから家族と住んでる時ってさ、うん、寝てるさ、うん、まあ、いびきでもいいけど、うん、親父のいびきとか、うん、あとなんか、寝言言ってたりさ、うん、なんかちょっとスースーと聞こえたりとかさ、はいはいはい、それだけで安心してたんだけど、うん、一人暮らししたしてね、うん、もう、寝るたびや。一人で、誰の寝息も聞こえない。うん、だから、くったくたになって、うん、そんなこと考えずに、うん、パコンって寝れるときは本当に幸せに思う。ああ、そこは僕、逆だった。え、シーンでしたい？僕、一人じゃないと結構寝れないかも。そうか。なんか、楽屋とか、うん、楽屋、一応僕一人にさせてもらってるんですけど、はいはいはい、楽屋の外で人が歩く音とかするだけで、うんうんうん、寝れない。ええー。そう、バンドメンバーとか、スタッフの話し声とか聞こえたら、もう、うん、すぐ気張っちゃう。ええー、そうなんや。うん。だから、ライブ終わりとか、うん、すごい興奮状態にあって、うんうんうん、で、一人の部屋に行くでしょ。うん。一人のモードになるまで結構時間かかるんですよ。ああ。だから、たまに寝て、寝るでしょ、うん、ベッドで一人の部屋のはずなんだけど、はいはいはい、もう、その寝てる現実の続きで、うん、夢の中でね、浅い眠りの中で、うん、ベッドの周りにお客さんずらーって立ってる夢とか見んの。ええー。だから、うん、寝ながら、うん、あ、ちゃんとなんか面白い寝方しなきゃ、とか。ちゃんと見られてもいい。笑かさな。瞑想をしなきゃ、みたいな。てか、これで歌おうか、歌えば喜んでもらえるかな、とか、うん、寝ながら考えちゃってんの。でもそれは、要は気休まってないんですよ。あ、そうね。だ完全に一人のモードにならないと、うん、深い眠りにならないんだなって思う。ああ、そういうことか。そうそう。で、深い眠りにはだからなれないのよ。基本。一人でいると？はい。ああ、じゃあもう浅いんだ。浅い、ね。夢とかじゃあ結構見ちゃう。夢見るし、すっげえ疲れてるし、うん、朝起きても。ああ、もうでもわかるな。わかるな。なので、とかね、そう、うん、ちゃんと、もうね、本当は、うん、もう相部屋でもいいぐらい。メンバーさんと？でも相手が嫌がるからいい。せえへんけど。あ、そうなんだ、うん。他のメンバーはやっぱ一人がいいっていう。いいと思う。だから俺誰かの部屋行きたいなと思ってる。寂しがり屋。そう。かわいいね、なんか。で、ツインとかやったら一個貸してくれへんかなとか思って。マジ？すごいね。そっか、そういう人もいるのかな、結構。誰か、でもいるか。いるんじゃない？一人で寝れない人、うん。え、何歳までなんかお父さんとかお母さんと寝てた？それは、ちゃんと、小学生、うん、小学校、中学年ぐらいからは、うん、子供部屋を作ってもらって、うん、そこで寝てましたけど、うん、低学年の時はぐらいまで寝てたんじゃないかな。俺多分ね、うん、そこの親離れ遅い方だ。俺、小5まで、うん、父さん、母さんと一緒に寝てたの。おー。だから、なんか、誰かと一緒に寝る方が、小、うん、に合ってる気分でいたんだけど、はいはいはい、うん、ダメだったね。ダメか。ダメ、もう一人では最高。なんかその映画のさ、うん、怖い夢見たから本読んで、みたいな、うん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 、ちっちゃい子の気持ちすごいわかるもん。あー、そっか。誰か、俺に本読んでくれと思った。マジで言ってんの？それ。だから、ラジオとか聞きながらとか、うんうん、まあ、声がいいんですよ。だからその、なんか、テレビ番組の流しながらとか、うん、耳元で、うん。で、寝たりするのが一番ね、うん、安心しますね。
あーそっか、はい、だから それで一人じゃない感じになれるってことね。そう、誰かが喋ってると、ね、そう。でもそういう動画サイトとかで人が話してるやつをかけることはなんか俺もあるかな。うん、一人でおる時間も、うん、もう別に好きじゃないし、うん、で孤独なのも嫌いだから、うん、だからもうどうにかしてほしい。そんなに辛かったんだ。結構一人で過ごす話されてたじゃないですか、このラジオの中で。そうそう、だから一人暮らし したばっかりぐらいは、うん、あの、なんだこの解放感はって、その数年ぐらいでしたね。うん。数年はあったけど、はい、やっぱり戻ってきたというか、はい、うん、あとはもう地獄です。そこまで、地獄まで行きます？まあまあでも、うん、あの、ゴロゴロしたりするのは好きだからね。そう、そこなんだよね。だらしないところを、だらしないというか、うん、寝るってことはさ、うん、寝顔とかさ、うん、晒すことになるじゃん。おう。それで抵抗ないっすか？ないっす、ないっす。あ、ほんと、俺もそれも、もうなんか嫌だ。いや。いや、そうか。マスクする。あ、でも、横山くんがそうやわ。あ、そうなんだ。寝顔隠して寝てる。俺もそう。だ俺なんか、実家で寝てて、うん、あの、動画撮られたこと何回かあんの、めいっ子たちとか。おうおうおう。俺、すごい嫌だったの。うん、でも、めいっ子たち笑ってるからいいじゃん。そこで俺が、うん、おじさんマジで怒ったら、すごい空気悪くなる。悪くなるわ。なんで撮んのよみたいな。だから、わーみたいな。自分の寝顔こんななんだ、あははーっていいおじさんを演じたけど、はいはい、心の中で俺すっげー寂しかったの。なんでそんなことすんの寝顔撮られてみ、お前ら全員。やだべとかって、俺言ってやりたかった。俺説教してやりたかったの。そう。でも、そう、それで、うん、あ、なんか、口も目も全部もう半開けだったわけ、俺自分。ああ、面白くてね。最悪だったの、俺。自分の人生こんなに最悪な顔してんだ、俺自分と思ってさ。そう。それでもう誰にも見られたくないって思って。まあね。そう。っていうのがあるから。そうか。寝顔も見られたくないし、なんか腹なったりさ。うん。なんか自分の、なんかもう一番素が出ちゃうじゃん、寝たら。まあまあまあ、そうよね。意識してないからね。そう。無意識の部分が出ちゃうから。無意識の部分。あ、だから心の壁が厚いのかな。俺それ見られたくない。なんかどっちも違う悩みを抱えてるけど、うん、あのどちらにせよめちゃめちゃこじらせてるよね。結局そうなるんだね、結論は。そうそう。あたりこじらせていた。そう、ラジオ毎回するたび思う、あのそのこじらせ度がだんだん上がってそうだね。全然真逆だけど、うん、なんか到達するとこ同じだもんね。そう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 。ここでこの曲、はい、高橋優アスファルトの前に。オールナイトニッポンサタデースペシャル、大倉くんと高橋くん。オールナイトニッポンサタデースペシャル、大倉くんと高橋くん。東京有楽町日本放送キーステーションに全国34局ネットでお送りしました。今週は生放送でお送りしてきた大倉くん、高橋くん、はい、エンディングに僕たちからのお知らせでございます、はい、まずは関ジャニ∞からのお知らせ。2020年も47都道府県ツアーアップデート開催中です。次回は今月末30日に山梨県韮崎文化ホールに伺います。来られる方はお楽しみに。以上です。はい、で高橋優ライブツアー2019-2020 フリースタイルストローク開催中です。日付変わって本日1月19日日曜日、京都府宇治市文化センター大ホールでライブをやらせていただきます。その後1月は山形県、宮城県、千葉県と各地を巡ります。ツアーの詳細は高橋優オフィシャルホームページをご覧ください。以上です。明日そこは京都。明日です。おお、いいですね。宇治の抹茶。宇治の抹茶ね、食べたいな。ね、京都あんまりゆっくりできないかも。前もあの今年滋賀県行ったんですけど、うん、滋賀の宿泊が京都だったので、はいはいはい、あの京都の町は2回目なんですけど、今年、うんうんうん、どっちもちょっとバタバタで満喫できないな。京都はいいですよ。京都何に入るんですか。僕はね、町並み、あの鴨川も好きだし、 あの辺を歩くのも好きだし、うん、あの撮影所にずっといたから、うん、あの辺りとか嵐山とか大好きですね。あ、嵐山ね、うん、いいですね。いいですね。町を歩くのいいな。ジョギングしたいな。もう走ってばっかりやいや、景色も堪能できるし。まあね、そうそうそう、うん、運動にもなるし、まあ、結構一石二鳥。泳いでみたらたまには。え、泳いでみたら鴨川鴨川ダメなんじゃないの、カップルの前で
カップル多いよね。多いね。カップル多いんだ。あと観光客の方がすごい多いね最近。そうね。うん、ああ鴨川のあたりとか。とかもそうやし、うんうんうん、なんかあの自転車漕ぎながら嵐山行ってるのかな。そういう人ともいっぱいすれ違うし。レンタル自転車みたいなやつ。そうですね。なんか賑わっておりますね観光地が。賑わっておりますよ。うん、やっぱなんか泊まるホテルだとかさ、うん、あの会場ホールとかのさ近くって結構観光地も割と近くあったりするじゃないですか。あるよね。そうそうそう。この間神戸行った時とか、ポートタワーってあの辺まだ今でもちょっとクリスマスかってぐらいイルミネーションすげえ綺麗なんですよ。あ、そうなんや。カップばっかり。そうなんや。カップばっかり。いや、どこ行ってもそうですね。どこ行ってもカップばっかり。カモがもうカップルばっかりなんだろう、どうせ。いや、そうやで。でも、たまに走ってる人おるから、ゆうくんみたいな。よっしゃ、仲間がいる。走ろうぜ、みんな。走ったら、体型キープにもなりますもんね。そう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 。あんまりダラダラ汗をかくジョギングではなくて、うん、ゆっくり走って、うん、ちょっとじんわり汗かくぐらいがね、体にもいいんですよ。あ、そうなんや。そうそう。でもあれ、帰ってみたらさ、家着いてみたらさ、うん、こんな汗かいてたの俺ってなるときもある。まあ、10キロ走るとそうはなりますよ、うんうんうん、帽子とか、うん、もう、ツバの先端まで汗がびっちょりですよ。あれもう気持ちよさそうやな。気持ちいいっすよ、それは。ほんで風呂入って、うん、半身浴するんですよ。うわ、まだ近くのルーティンは。まだ近1時間ぐらい。マジで。そうそうそう、すごいね。今バンドメンバーが教えてくれたなんか、うん、サンクチュアリーっていう極道の漫画があって、うん、その前の昔の漫画なんだけど、見ながらそれを読みながら、うん、汗かくのが僕のルーティンになって。わあ、いいですね。俺もマネしてみようかな。おいおい、でもな、寒いしな。まだ寒いよね。今日雪降ったよね、東京ね。寒かった、今日雪降ってたの。雪降ったみたいですよ。耳痛いよね、寒いと。そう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 。あ、走ってたら耳痛くない？いや、この間札幌でジョギングしたら前髪凍った。うん、過酷やな。折れるかなと思った、前髪。マジで？ツララみたいな。ツララみたいな。すげえな。シャリーってなった。シャーベット状だった。溶かした。それでも走るんですね。走った走った。11キロ走った、札幌では。ゆうくんは人生を走り続けるんですね。たまには歩いてみたらどうですか。行こうかな、じゃあ。そうっすね。京都は歩きたいな、ゆっくり。いや、ちょっとそういうのもね。うん、大事だ、大事ですよ。大事ですよ。満喫していかないと、日々を。そうですね。うん。もう次回は収録ですか。来週は録音で、そうですね、メールは明日の夜までに送っていただければと。また生放送でお会いできる日を楽しみにしております。生放送そうですけど、来週は録音ですけど。はい。変わらず聞いてくださいね。ぜひ聞いてください。じゃあねー。Yes, I mean.